おかしくなっちゃうといけないので。
時に出てきた箱がこちらになります。あと集めるメロディー目覚まし時計はこれだけです。あと6つですね。6つ、あと1つずつメロディー目覚まし時計を購入したら全部で10種類になりますね。あれ、6つですよね。これは多分あなた雪の女王のやつじゃないですかね。ちょっとお待ちくださいね。これはアナと雪の女王のやつでしたね。あと6つの種類を1つずつ、6つの種類のメロディー目覚まし時計をあと1つずつ揃えて集めて購入するだけですね。では以上になります。